しても油っぽくなってしまうので、油は極力ギリギリで、ただ一発目っていうのはある程度温度も上げない感じで、ちょっと油を多めに敷いてやって、でこの時も横っちょによーっとなじませてやる。これに入れるじゃん。入れた瞬間にもうこうやって伸ばしてやる。一発目はこうなってしまうけど、2発目から綺麗になるから。で、石垣卵だけが完全に火を入れて、だからもうこれでわかるけど、今ここね、まだ火が通ってないと。これ以上焼いたら、焼いてほんちょっと上に上げたら煙が出るじゃん。煙が出てちょっと縮んだのわかる？これが。あ、はい、端っこキュッて縮んだ、はい、端っこが。はい。たら一発目っていうのは油がやっぱついとるから、ちょっとだけ上をちょっと上げてやって、で箸でこう支えて、こう上に持ってくるわけ。でこの状態で卵と卵がひっつかんように上まで上げて奥までして、でこれで箸をくるくるくるっとして、で両面焼いてやる。でまた箸に乗っけて、でこれですね。で2発目はもっともっとこの状態でいい。今度はこの泡みたいなやつはこれ卵から出た油。あうん。で大体の量を自分でして、今度2発目はこうしやすいから。ちょっと熱いけどね。でこれでこう回しながら。ですからもうちょっと火入れたらまたさっきと一緒でちょっと縮むのよ。でこれの目安としては表の艶が少しなくなるぐらいまで火を入れてやる。ほらこの白いのが残るやろ、これやっぱ体の最後のやつだね。どうしてももうそれが気になるようだったらもう何回も何回もやっぱこさないかんし、ほら、縮んできたよ、外が縮んできたら上をちょっと外してやる。ちょっと外して少しめくった方がしやすいけど、少しだけめくってやって、でまた上に行ってきて、でこれを奥につけて、で返す。で1枚目と比べて2枚目の方が綺麗から、そしたらあとはもうこの卵の油だけで焼いていい。卵から出た油だけで、もう温度はそんなに上がらない。量がね、もうちょっと少ない、そんくらい。それを入れた瞬間から伸ばす。わーってです。そうそう。で、それが頭の半分になる。最初のスピードだね。それで厚さが均等になる。でもやっぱり店によってはもう薄くせろっていうところもあるけんが、薄くするのはちょっと難しいもんね。当てた状態で、そうそうそう。でゆっくり上に上げて奥にずらす。足をくるくるくる。そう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 。大体5秒ぐらい。表はやけど。そうそう。今音がちょっと違ったの、ね、ってことは温度が高かった。高すぎた。
かいとね、今度はね、さっきみたいに縮れん分ひっついてしまう。ひっついてしまうようにした。縮れん時は何を見るかって言ったら、その表面の艶を見て温度をチェック。そう少しだけ上に、そのぐらい。で、奥にずらして。やっぱり何十枚何百枚って巻き寄ったら途中でやっぱ油がね、卵の油だけで足りんくなるから、その時は油を少し足してやってまた一から。それはどういう？いや、いいぞそれ、いける。さっきより全然うまい。卵をこう均等にするっていうのもね、入れた瞬間から火は入るね。